誠くん、誠くん、ちょっといつまで寝てるのよ。もうお昼過ぎだよ。大丈夫？すごい顔色悪いけど、なんかあったの？ほっとけないわよ、そんな顔見たら。本当にどうしたの？誰かと喧嘩したとか。そうやってすぐ自分だけで背負い込もうとするんだから、たまには人に相談してみるっていうのも必要なことよ。またノーコメントですか？そういうとこがそっくりなのよ。まるで生き写しね。確か肝試しの時にも言ったと思うけど、たまに誠くんのふとした仕草とかを見ると、もしかしたらその男の子が。その男の子が蘇ってきたんじゃないかって思っちゃう時があるの。あれ？まさか知らなかったとか。言っちゃいけなかったのかな。だけど言っちゃったものはしょうがないわよね。その代わり優香には絶対内緒にしてね。その男の子死んじゃったの？私たちが中3の時の6月に、修学旅行の宿泊先のホテルで火事で、火元は本館3階の給湯室だった。私たちの班は幸い別館の方に泊まってたから事なきを得たんだけど、確か夜中の2時過ぎだったかな。突然非常ベルが鳴って、慌てて表に逃げて、本館の方を見上げると、すでに3階部分は火の海だったのよ。ううん、あれは火の海っていうよりも炎の壁ね。わかるかしら、2階と4階に挟まれた間の壁だけが真っ赤な炎に包まれてるの。彼は私たちと同じ別館に泊まってたわ。本館にいたのは優香の班だったの。うん、もちろん他の班や別のクラスの子たちも本館にはいたんだけど、運悪く4階のちょうど真ん中の部屋に泊まっていた優香の班だけが逃げ遅れてしまった。本館の最上階は4階で、上に逃げることはできない。かといって下は火の海だし、部屋の窓から懸命に手を振って助けを求めている優香たちの姿を、私たちはただ祈るように見守るしかなかった。けれどそこに、その火の中に果敢にも一人の男の子が飛び込んでったの。
あの男の子だった。頭から水をかぶった彼は燃え盛る豪華の中をくぐり抜け、次から次へと女の子たちを助け出していったの。そして最後の一人、優香を抱きかかえながらふらふらと玄関から出てきた彼はついに力尽き息絶えてしまった。ほとんど酸素のない建物の中を何度も何度も往復したんだもの。全員を助け出せたことの方がむしろ奇跡だったの。これは後で聞いた話なんだけど、その男の子優香を抱きしめながら最後にこう言ったんだって。くるみが、くるみがいないの。夜中にふと目が覚めて隣を見たら、くるみちゃんがいなかった。うん、思いつくところは一通り探してみたんだけど、お店の中も月浜の周辺も全部。他にくるみちゃんが行きそうな場所ってわからないの？何か心当たりは？とにかくこんなとこでじっとしてても始まらないから、早く手分けしてみんなでくるみちゃんを探しましょう。
ないの？誠は探してくれないの？ダメ、絶対に行かせないから、絶対に。あそこに行ったらまた同じことになるんだよ。何もかも変わらない。自由な世界に帰れないんだよ。
私のこと命をかけてまで助けようとしてくれた誠を。お願い、お願いだから。好きなの。ずっと前から好きだったの。確かにあの男の子のことが忘れられなくて、私はこの神社へ行った。だけど違うんだって気づいたの。その思いとは違うんだって。誠のこと好きだったの。最初から、全てが始まったあの瞬間から誠のことが大好きだったんだよ。